今回のトピは、使うと恥ずかしい？年代を感じる昭和な名詞です。親や上司が謎の言葉を使っていて、はてな、と思うことはありませんか？笑い。そんな昭和の歴史ある言葉を見ていきましょう。国鉄は親がたまに言ってる。 SL みたいなのは汽車って言わない？昔おばあちゃんが言ってた。父やてブラジャー。義母がラブホのことをモーテルと言ってる。こんな車も少なくなったよね。シミーズズロース。ブルーマンに笑った。こないだなんかの時でパーマネント当てるって言ってた人はいた。ジャッパーグルソンのことです。パーマ屋もだけど床屋っていう人も減った。ガチョーン。レコード屋はって言われる CD ショップだね。プッシュ本。エモンかけハンガー。エモンかけハンガー、エモンかけ、タートルネック、とっくり、最初、母さんだに言ってるのかと思ったわ。ジーンズじゃなくて、ジーパンと言うと、恥ずかしく感じる。トイレットペーパーをシュートが、落とし紙って言ってた。じいちゃんが傘を、コウモリって言ってた。昭和10年生まれの祖母は、国鉄は、親方、日の丸じゃけえね、って言います。アベックは上司がいつも使ってる。聖子ちゃんカット。アタビ、旗の日。ナウイ。チャンネル回して。ズボン、最近はパンツって言うんですよね。ついズボンって言っちゃって、パンツってどうしても下着の方が思い浮かんでしまいます。おばちゃんくらいが使うような古すぎる名詞は一周回って面白く感じてくる。花金、花の金曜日を今の時代でも口にする人がいて驚いた。ソバージュって言ったもんだ。レギンスをスパッツ。チョッキ、ベスト。台所洗剤をママレモン。スポーツとかで男女ともに優勝したらアベック優勝って言うけど、カップル優勝とは言わないよね。ゲップ、ローンのことです。2歳しか違わない年下の旦那に言ったら、え？って感じだった。タクシーをハイヤーって行くおばあさんがいたんだけど、昔はタクシーはハイヤーって言ってたのかな？ハンケチ。むつき、義母が言ってて何言ってんだと思ったらおむつのことでした。なぜか未だに、ロシアのことソ連ってたまに言ってしまうわ。メリケンコがわからなかった。アメリカンな子なかと思った。メリケンコって言い方は母がまだ使っているからよく聞く。接近、ご婦女、はばかり、川屋、すべてトイレのこと。職場にいるばあさんはバイトの高校生にエプロンのことを前掛け外してとか言ってキョトンとされてます。昭和生まれの私は分かっちゃいますが。サビオ、バンドエイド、関西だけかも分からないけど。乳母車が恥ずかしいと言うけど、ベビーカーというような和製英語も恥ずかしいと思う。北海道の人は汽車って使ってるの多いわ。笑い。最近は JR って言ってるけど。サンダルのこと、今でも突っかけって呼んでる方いますか？70歳の我がおじはステーキのことをビフテキという。チリ髪、花髪。母音は古いですか？背広、スーツのことですよね。うちの母はこんな感じ。スーツのジャケット、背広、運動靴、ズック、原付き、だったった。私の母は小麦粉のことをうどん粉って言うよ。ちなみに70過ぎです。パジャマを寝巻き。髪を茶色に染める、髪赤くする、
今でも母は使ってます。髪また赤くしたの？母はインスタントカメラをバカチョンカメラと言う。私もバカチョンカメラって言ってたけど、バカチョンは差別用語だから人前じゃ絶対使うなって言われたよ。それ以来インスタントか使い捨てっていうようにしてる。お帳面出してって先生に言われた時、クラス一同はてなとなったノートのことでした。オーバーオール、いつからサロペットになった？つっかけを、レップ、ジャケットを、上っ張り、独身男性を、チョンだっていうのは会社の年配の方が言ってた。具体的には思い出せないけど、消えた言葉でも今使えばあえておしゃれっぽいのはたくさんあるよね。ちょうちんブルマ、中学生の頃まだブルマーでした。一つ下の学年からハーフパンツに変わりました。マフラーのことを襟巻きと言ったら幼稚園児には伝わらなかった当たり前か笑い。ドッポイベビーパウダー添加粉、漢字やってるかな。メジャーを巻き尺と言ってしまう。義母は紙おむつ全般のことをパンパースという。別に間違いってわけじゃないけど、うちメリーズ使ってるから何かしっくりこない。未だにテレビ番組をビデオに撮ると言ってしまう。今は DVD、ブルーレイに録画するっていうの？今でも年末にレコード大賞やってるのが不思議。CD 大賞でしょう。原付バイクをどの車種でも被って呼ぶ人いるな。土曜日はハンドンでした。織物の名称、コーデュレイ、コールテン、それと近頃はジーパンのことをデニムと言いますが、デニムは生地の名称じゃん。とも昭和世代。義理母が紙おむつだろうが紙パンツだろうがおしめって言う。タッパーは必ずタッパウェアって言う。そういえば昔、ばあちゃんがじいちゃんのカレンダー水着美女の写真入りを見て、全くあのじいさんはスキャンティーがどうのこうのってブツブツ言ってたけど、何のことかと思ったらパンツだった。しかもウィキペディア先生で調べたらスキャンダルなパンティーの略だった。パンストも古臭い言い方、後会社のおじさんがモーションかけたらって言ってて笑った。個人的にはかっこよさで言えば JR より国鉄。ヨットパーカー、普通にパーカーだけでよいね。飲み屋の親父にお姉ちゃんデカパイやなって言われたことある。飲みの席だから別に気にしてないけど、デカパイって久しぶりに聞いたなって。さんまさんがキスのことキスって言って惹かれてた。甘いマスク、イケメンのことみたいです。母はチークのことを頬紅と言います。うちの子にカッパと言ったら通じなかったレインコートです。お乳、新しいもの。ちょうちん袖、パフスリーブ。時代遅れな人が多くて困るよね。今は iPhone 13がナウなヤングにバカウケらしいよ。いよージャスコって言っちゃう。父がワイシャツのことをカッターシャツと言います。あれれ、うちだけ？ DVD の早戻しを巻き戻しって言っちゃいます。うちのおばちゃんは生理のことをメンスと言っていた。ただの英語だけど、昔はこう言ったのかな。ついでに古い漫画にナプキンのことをお弁当箱とかハンペンとか女子高生が言ってるシーンがあった。アッパッパー、湯上がりに着る下着とパジャマの合いの子、死後ナップザック、ボディコン。友達が室内犬を座敷犬。レスカ、レモンスカッシュ。大阪だと未だに言う人結構いる。クーラーは冷房と言ってます。会社の人がおじんと言ってた。昔読んでた少女漫画リボン、仲良し、マーガレットに出てくる言葉ベーゼがわからなくて親に聞いてしまった。聞いたけど接吻も小学生にはわからなかった。あの頃ズボンは今も使ってしまう。この間上司がおばたりあんと言っていた。久しぶりに聞いた気がする。あ、もう
ほとんど使ってる。うちの親が使ってるから、私も喋ってるだけで年バレるな。この字、80年代は恥ずかしい言い方たくさんありそう。高校生の時に友達が可愛いおべべ着てって突然言ってきて大笑いしたのを思い出した。古い言葉っていいよね。輸入品、舶来物、偽ブランド、バッタモン、ケアカラー祭、染め子。社会の窓開いてるよ。夕べはハッスルしちゃったよ。途上し、一瞬何したのかわからなかった。よだれかけってもう言わないの？先生を線香、今使わないよね。確かによく考えたら、ただ古い呼び方してるだけなのに、恥じる必要はないよね。昭和時代の言葉や表現は、時代の流れとともに、少しずつ過去のものとなっています。若い世代にとっては、理解しづらい言葉も多くありますが、それが悪いことではありません。言葉の変化は、時代の移り変わりを感じる重要な要素です。年配者の皆様には、昭和な言葉を使っていることに、誇りを持っていただきたいと思います。ただし、時と場合によっては、新しい言葉や表現を取り入れることも大切です。過去と現在、両方を大切にしていくことが、より豊かなコミュニケーションを築くための秘訣かもしれません。こちらのチャンネルは、ガールズチャンネルのまとめを、配信していきます。よろしければ、チャンネル登録をお願いします。では、次回をお楽しみに。